出かけよう思ったら誰か来る。風鈴の音透き通るオランダの香りがする。ヤンゲロメンやんちゃでね、昔はいろいろ単車でね、あったが体は達者でね、いたからな今会えたんやで。コンビニ行こう思っただけやねんで、えらい影響できてびっくりしてんねんで。ジャスミンティー貧乏人も飲んでんで、ジャッジメントで時代はキャッシュレス